もし新しく犬を飼おうとしているのなら、多分新しいベストフレンドのためにどれくらいのお金を払わなければならないのか、すでに調べているはずですよね。ではインドで犬を飼うときにはどれくらいの値段がするのか見ていくことにしましょう。もちろんここでの簡単な面積事項は、それぞれの品種の価格は地域によって異なる場合があるということ。つまりパグの値段はその町ごとに全く違う場合があるのです。ですので今回はインドの愛犬家団体ケネルクラブの情報をもとに、インド国内で最も人気のある犬種の価格について調べてみたので、一緒に見ていきましょう。1. ゴールデンレトリバー、5000から2万ルピー。これを日本円に換算すると約7700から3万3600円になるので、これは日本での値段と比べるとかなり安いはず。この美しくスマートな犬はインドだけではなく世界中でも人気がありますよね。この犬種は訓練がすごく簡単で、その穏やかでフレンドリーな性質は都市、田舎の両方に適しているので優れたペットになるんです。でも見知らぬ人にもすごくフレンドリーなので番犬には向いていないかもしれませんね。 2. ダックスフンド、5000から1万2000ルピー。ダックスフンドはインドでは日本円で約1万6000円前後。胴長短足で遊び心を持つこの犬は人々にとても好かれています。でも時には頑固なこともあり、放っておくと家の周りの家具や靴やその他のアイテムに噛みついてしまうこともあります。 3. ビーグル、8000から1万6000ルピー。もし猟犬を探しているなら、ハッピーでラッキーなビーグル犬を約1万9000円で飼うことができます。この犬種は子供や他のペット、また見知らぬ人とも仲良くすることができるので、通常攻撃性を心配する必要はありません。でも独立した部分があるので訓練するのが大変な場合もあるかもしれません。 4. ボクサー、6000から1万8000ルピー。このエネルギッシュで力強い機敏な犬種はビーグルとほぼ同額の約1万9000円で飼うことができるはず。ボクサーという名前はおそらく後ろ足で立ち前足でボクシングをするような動きをすることに由来しているはずです。でももちろんあなたのことをノックアウトしようとしているのではありません。ボクサーは子供や知り合いの人々にも友好的で遊び心があります。ですが保護する気持ちが強く、愛する人が脅かされていると感じた場合には積極的に反応するので番犬にはぴったりのはず。 5. チベタンマスティフ、1万から3万ルピー。この巨大な犬種にはほぼ2倍の金額を支払わなければなりませんが、約3万3000円で飼うことができます。でもこの犬のサイズを恐れることはありません。チベタンマスティフは通常家族に対して非常に愛情深いのです。この犬種は田舎のライフスタイルにぴったりですが、そのサイズのためアパート生活には向いていません。さらに初めて犬を飼う人にはおすすめできない犬種です。 6. イングリッシュコッカースパニエル、6000から1万5000ルピー。コッカースパニエルは優しく知的で運動神経が抜群。インドでは約1万6000円ほどで注意力が抜群で快活、そして子供にもぴったりなこのワンコを飼うことができるんです。あまり留守番は得意ではありませんが、餌を与える人と強い絆を結ぶ傾向にあります。まあ犬にはそれが一番重要なことですからね。ちなみに我々人間でも食べ物をくれる人が好きな人もいますけど。そしてこの幸せな性格と尻尾を絶えず振る習性により、メリーコッカーというあだ名が付けられたのです。 7. パグ、6000から1万5000ルピー。パグは最近のボーダフォンの広告のキャンペーンでシワクチャのマスコットとしてインドで即大人気となりました。そしてその小さなサイズにもかかわらず活気に満ちており、魅力的な性格を持っています。パグは直感的で飼い主の気分に敏感、常に飼い主を喜ばせたいと思っているんです。
インドでこの小さな犬を新しく飼うためには約1万6000円を支払う準備をしなければなりません。8、ラブラドールレトリバー、4000から1万2000ルピー。この犬種も動物を含めた家族全員にぴったり。ラブラドールはとても優しくて親切なだけでなく、盲人や自閉症の人を支援するために訓練されることもあるので、とても人気のある家族犬です。それだけではなく、優れたサービス犬にもなれるんですよ。インドだと約1万1000円でラブラドールを飼うことができるようです。9、ロットワイラー、7000から2万ルピー。この犬種は多くの国で軍隊や警察によって使われていますが、それにはちゃんとした理由があるんです。この犬はその強靭さと知性で知られており、番犬に優れています。ロットワイラーは飼い主を愛し、家族や友達にはふざけて振る舞うこともあります。でも縄張りを守る習性があるので、きちんと相手に紹介されるまで見知らぬ人を歓迎しないところがあります。ということで、インドでは約2万2000円でどんな時でも自分たちを守ってくれる忠実なペットを手に入れられるということです。10、ドーベルマン、5000から2万ルピー。インドでは特徴的でスリムなこの犬がかなり人気で、約1万6000円前後で飼うことができます。ドーベルマンは非常に知的であり、恐れ知らずで機敏ですが、適切なトレーニングをする必要があります。まあかなり頭が切れるので、トレーニングも簡単ですけどね。11、グレートデーン、7500から2万5000ルピー。インドではこのグレートデーンを2万7000円前後という格安で飼うことができるんです。アメリカで飼うとしたら最低11万円前後の価格。名前のグレートの部分はその大きさに由来している可能性があります。今までで最も背の高いグレートデーンではゼウスという名前で、足から肩までの長さは112センチもあったそうですよ。この犬種は大きく立派な外見にもかかわらず、性格は優しく、まるでテディベアのよう。愛情を示すことと抱擁が大好きなんです。きちんとしたトレーニングやケアを組み合わせれば、その穏やかな性格は子供たちと一緒に成長するためにぴったりなんですよ。まあ子犬の方が子供たちよりもすぐに成長してしまいますけどね。12、ポメラニアン、3000から8000ルピー。インドでは約8700円前後支払えばポメラニアンを飼うことができます。アクティブで遊び心のあるポメラニアンは子供にぴったりのペット。この犬は環境の変化に敏感で、常に注意を払っており、何かがおかしいと感じると吠える傾向にあるので、アパートに住んでいる人はしっかりとしたトレーニングをする必要があります。キャンキャンと吠えられるとうるさくて大変ですからね。この可愛いワンコは注目を集めたがり、飼い主から欲しいものを手に入れるのが得意です。昔のポメラニアンは白、茶色、または黒だけでしたが、現在では赤、オレンジ、青、茶褐色、さらにこれらの色の組み合わせのものもいるようです。13、ダルメシアン、6000から1万5000ルピー。一見見ただけですぐわかるこのお犬様、1956年の小説101匹ワンちゃんとこの本に基づいて後にリリースされたディズニー映画のおかげで大幅に人気が上昇しましたよね。ダルメシアンは自分が知っている人には友好的で忠実ですが、見知らぬ人や馴染みのない犬の周りでは疑い深くなる習性があります。その敏捷性や知性、用心深さにより優れた番犬になります。インドではこの大きな犬をわずか1万6000円前後で飼うことができるんですよ。14、ジャーマンシェパード、5000から2万ルピー。この犬種はその力強さ、知性、訓練のしやすさ、そして忠誠心により重宝されています。ジャーマンシェパードは家族を守ることで知られていますが、きちんとした訓練なされていないと見知らぬ人に対して敵対心を抱く可能性があります。日本円では平均8万7000円程度払わなければなりませんが、インドではこの種をおよそ2万円足らずで買うことができるんです。15、
インディアンスピッツ、4000から8000ルピー。インディアンスピッツは現在インドで最も人気のある犬種の一つ。国の名前が付けられている犬種であるインドスピッツは、インドでの輸入規則により他国の犬種を飼うのが難しくなった1980年代から90年代にかけて人気を博しました。さらに1994年の大ヒット映画ハムハッピハンコウォンにタムという名のインディアンスピッツが登場したことにより人気が急上昇したようです。9300円というお値段も魅力的なはず。この犬種は非常に明るく活発ですが、小さなアパートにもうまく適応できます。さて皆さんはどの犬種を飼ってみたいと思いましたか？ぜひコメントで教えてください。そして今日何か新しいことを学べたと思ったら動画を高評価し、お友達ともシェアしてください。そしてブライトサイドには2000本以上の面白動画があるので、ぜひご覧くださいね。これからもブライトサイドをよろしくお願いします。